今日の日付は11月3日の2018年です。これ録音ブログですが、今日はエンパスですね。クレアセンティエンスのことに集中してというか、集約して、録音してみますということで。エンパスっていうのは、他の人の感情とか、全体的に体験しちゃうという能力ですね。で、多くの方が、なんて言うんだろう。エンパスのために混乱しちゃうというか、受け取りすぎちゃうというんですかね。で、場合によっては、どっからどこまでが自分のものなのかわかんなくなって混乱しちゃうと。で、最悪の場合は、その自分の中でうまく処理できないために、その外からの情報で自分の中に何かしらの、障害っていうか疾病っていうか、ある意味かで病気みたいなものを作っちゃえる世界なのね。単純に混乱しちゃうというだけって。で、これは基本的には誰でも持ってるもので、サイキックだからエンパスがあるっていうことで、もう基本的な能力として人間誰でも持ってます。で、これは、基本的な、なんて言うんだろう、オペレーションシステムみたいなもので、これを持ってない方は世の中に一人もいないんですね。はっきり言って誰もいません。皆さん持ってます。ただその発達の度合いが違うだけで、より繊細な方は、その機能がより強いと。で、強くなれば、それが、そこに、気づき始めるともっと強くなっちゃうという傾向がありますけど、より、わかるようになっちゃう。で、その、人にもよりますが、多くの方は、嫌気がさしちゃう。っていうか、もういい加減にしてください。私もこんなの嫌です。と気になっちゃう方が多分ほとんどだと思います。で、なんでこれが起きているかっていうと、基本的には、基本能力として備わってるものなので、毎日どこまで発達してるかっていうの違いで、例えば、女性の方で母親の方は多分よくわかると思います。子供のことがわかっちゃう的な。で、男性は男性で、その男性特有の周波数のレンジっていうか、そのエンパスの互換性のレンジっていうのがあって、女性は女性で同じように、その女性特有の、もしくは母親特有の、父親特有のって言い方をしましょう。のレンジがあるわけ。距離っていうか、その周波帯があるわけね。だから、その特に子供に関しては、自分を通して生まれてくるから、赤ちゃんは。女性の場合は。で、基本的に結びつきが強いってことね。で、特に、子供が自分の、オーラの中にいるときはよりわかりやすいと。同じ、コンシャスボディっていうか、意識のボディが重なってる状態だとよりわかりやすいと。人によってはテレパティックっていう言い方をしますが、以心伝心的になんとなく分かっちゃうと。で、理解を、メンタルなところを超えたところで情報が入ってきちゃうから、で、場合によっては、吟味できない。あまりにもナチュラルすぎて。で、最終的には、それがどんどん、強くなっていくと混乱し始めちゃうわけね。自分の中で、どっからどこまでが自分のものなのか、どっからどこまで入ってくるものなのかって分からなくなっちゃうわけ。で、どんどんこれが進化していくと、家庭の中だけではなく、もう外に学校とか職場とか公共の場とかでもガンガン情報が入ってきちゃうね。で、もう公共の場に行っちゃうと、もうわけわかんなくなっちゃうみたいな。で、例としては、例えば、場所によっ
例えばデパートであれ、公園であれ、学校であれ、病院であれ、その環境そのものの中にものすごい情報が飛び交ってるわけ。そのボディそのもの、意識そのものが放ってるというか、抱えてるというか、その情報に反応し始めちゃうわけね。で、病院に行けば病院に行くほど、どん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 体が重たくなると、どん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 苦しくなると、どんどん悲しくなると、どんどん混乱し始めるってことが起きるわけね。で、基本的には、ボディっていうか、オーラのところ、だから、もうオーラとライトボディっていうのって同じ領域ですけど、微妙に違うもので、機能性が違うから。で、そのオーラの中に情報が入ってくるのね、絶対に入ってくるの、これを止めるってことはできないんです、はっきり言っちゃって。なんでかっていうと、そのオーラにはオーラの中に、その動き、エネルギーの動きっていうか、波動の流れっていうのがあって、それがぐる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 回転してるわけね。で、その回転するとき、回転するイコール、そのエネルギーが、動き続けると、回り続けると、これを止めることはできないわけ。で、そのエネルギーが全体的にサーキュレーションするって回るときに、ある意味フィルターをかけるわけ。そのフィルターシステムみたいなのがあって、その 外的な波動を取り込んで中で処理しちゃうみたいなフィルターシステム。だからこれは植物の光合成と全く同じ。二酸化炭素を取り込んで酸素を吐き出すみたいな、それのエネルギーバージョン。で、外の、悪い良いではなくて、ポジティブチャージかネガティブチャージかってこと。そのネガティブチャージを取り込んでポジティブチャージに変換するのが基本的なシステムね。これもチャクラも同じで、ライトボディも同じ。で、その基本的な設定としては。で、その循環してリサイクルするっていうか、リファインするシステムなんですが、で、そのネガティブチャージのものを取り込んで中で変換しきれなくなっちゃうのね、途中で。で、スムーズにこう変換システム、クリーニングシステムが動かなくなっちゃうわけ。なんでかっていうと、もうボディそのものが、エネルギーシステムも含めてボディそのものがあんまりにも歪んでるっていうか、理想的な状態から離れてるから、そのシステムそのものの中で、こう、垢が溜まっていくっていうか、錆が溜まっていくのね。で、それでどんどんシステムがこう、ミニマムになって自転車操業になっちゃうわけ。で、その過程でより繊細になるっていうの、より敏感になってて、より強くなるっていう効果が起きるんですが、で、一般的に今のアメリカのエンパス的な世界では、どうすればそのサイキックスポンジ、どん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 スポンジのように取り込んじゃうっていうのを、どうすればマネージできるかというところが、この3年ぐらい結構出てきてますよね。その前までは、そこまで、一般的ではなかったっていうか、エンパスの人はたくさんいましたけど、一気に、普通の人っていうか、より繊細な人が現れてきてる。若いジェネレーションで。で、若い方は特に、その古い世代、私たちの世代よりも、もうよりエンパスのその能力が如実にこう開いて出てきちゃってるっていう。で、そこで、先日の録音でも話しましたが、意識のコンパートメンテーションというのが始まるわけ。だからどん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 閉じていっちゃうっていうの。自分をこう、守るっていうか、安定させるために、こう、どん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 閉じていって、なんていうの、枠を作り始めちゃうっていうか、もうこれ以上入ってこないでください。もうここで精一杯です。あなたはここから入ってきちゃいけません。的な世界になっちゃってるわけね。多くの方が。で、開き続けているとあまりにも辛いからっていうか、混乱するからと悲しくなったり怒ったりとか、怒るのは別か、大体は悲しいとか辛いとか重いとか混乱するとか、そういう状況ね。で、その意識に、を開くのではなくて、閉じがちになっちゃうわけ。で、ある意味、ニート的な世界というの？自分だけの世界に入っていれば安心ですっていう、その世界観、眉みたいなのを作っちゃうわけ。で、これは、反転させることができるんです、実は。
だから要はどういうふうにすればエンパスを逆エンパスにできるか。で、エンパスそのものはエネルギーがの、なんていうの、出入りだから、入ってくるだけの方になっちゃうか、出すのになっちゃうかの違いで、中間のところに行けば、まあ、ややすり抜けさせることができるというか、で、逆転させて、もう出す方、どんどんそのエミッションの方に行くと、放出する方。で、何を放出するかっていうところなんですが、だから、イライラしてる人は、イライラを放出してるわけ。悲しい人は、悲しいのを放出してるわけね。で、肉体的に病気の状況が強い人は、その病気の情報をどんどん出してるわけ。その、基本的な、こう、あの、こう、なんで、動向として。で、受け取っちゃう人は、その離れてる、周囲が放ってる情報をガンガン、中に取り込んで、なんていうの？インターナリゼーションしていうか、内面の中でどんどんとこう、蓄積させていくわけね。で、それを出すことができるね。で、その、ある程度ここに行っちゃうと、もう嫌です。でも、そう、もう嫌ですって言っても入ってきちゃうの、どうしても。その、リバースっていうか、引き込んでる状態から、それを中間的なところに持ってき上げて、その放出の、その、転換できるところまで成長させ、で、それを転換したものを意図的に放出するっていうところまで行っちゃえば、より受けにくくなるのね。サイキックスポンジ的な状態から、今度はそれを的確に処理することができると。で、処理してもっと、なんていうの、向上させたものっていうの？よりポジティブチャージのものを周囲に、こう、エミッションっていうか放出するようことができるようになるものなのね。で、その、エンパス的な、プロテクションっていうか、もう感じたくないですと、自分ももういいですっていうところで、まあ、何日か前のブログで、録音でも話しましたけど、自分のスペースを確保するという、なんていうの、アイディアが生まれてるのね、今。で、それをやってしまうと、結局自分で意図的に境界を作っちゃうっていうことね。だから、外界と内界にばっくり、なんていうの、壁を作っちゃう。塀を立てちゃうっていう世界。で、その中にいれば自分は安全ですよ。で、その中を一生懸命クリーンして保っていれば、とりあえず、その、外的なものから、外的から入ってくる情報から、こう、左右されずに、まあ、普通、まあ、ある程度保つことができますよっていう世界なんですが、コンセプチャリーには、これはもうワンネスから遠ざかってるってことだから、ある意味どこかで、だから鎖国してる状態から開国しなきゃいけないわけだから、その、長い目で見ると、あんまり意味がない、私的に見ちゃうと。で、エンパス的には私はもうキャリア長いので、そういう状態かなり長かったですけど、その、基本的な理解として、その、これは情報として入ってきちゃって、それを自分でちゃんと処理できれば、その処理能力も高くなるし、ヒーリング能力っていうか、多角的なヒーリング能力というのは高くなるわけです。それだけど情報がどんどん入ってくるわけだから、情報を的確に処理して整理整頓し、その、それ結局はデータね、データインプット、もう溝のデータがインプットされるわけですが、そのデータをどうアナライズで解析してまとめて、レイアウトしてフォーミュレーションを作って、それをその、まあ、経験による理解ですよね。理解が大きいの、その情報を通じて、その技術を発達させるっていうの。で、それができるようになれば、その、少なくとも自分を鎖国しなくても処理ができればいいだけだから、その、鎖国する必要はないと。だから私の場合は鎖国をとにかくしないようにしてたわけ。嫌でしたけど、もう嫌、どっかに出したいとか思ってますけど、完全に、その、私はもう鍵かけて鎖国しますとこまでいかなかったから。で、その、鎖国をしても、まあ、リアリティとは、その、インタラクションができるわけね。で、ある程度保てます。ただ、その、やっぱり、
自分の中にリミテーションを入れるっていうか、セパレーションね、分離の意識をでガッと柵を背負うっていうか、檻を作っちゃうから、まあ、ある意味言ったら檻をね、監獄みたいな状態だから、自分で作ってるわけですよ、それ、しかもそれも。だから、そこがある限り、外界とつながってない状態を一時的に作っちゃうわけだから、やっぱり変にね、歪んじゃうわけ。で、外界から侵食される、なんて、侵略される的なアイデア。英語で言うとインベーシブとか言いますけど、だからそこがポイントで、要は根本的なところで言っちゃうと、思考回路の中に、なんて言うんだろう、恐怖のシステムっていうか、異質なものに違和感を感じて、私はこれは嫌だと嫌いだと。で、それを弾きますっていう、まあ、基本的な防御システムね。で、防御システムが起動しちゃうから、そこで守るために、檻を作っちゃうわけ。は、世界、自分の世界っていうのを作っちゃうわけ。で、その自分の世界が、こう、あまりにもこう、なんて言うんだろう。自分本位になってるの。で、ある意味自分、完璧に自分本位で、自分を中心として考えるから、全体としての動きではなく、ワンネスではなくて、セパレーション、分離の世界で考えちゃうから、当然分離していくわけ。で、分離が進めば進むほど、外界との、距離がどんどん遠くなるわけね。だから人間関係の距離が遠くなる。それと同時に自分の中で自分との距離が遠くなるわけ。だから、これは、どこかで、ワンネスのドガンガンガンが進んでる段階では、アセンション的に、ね、もしくはライトボディ的に、どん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 それが進んでいく段階で、この分離のアイデアがある限り、どんどん分離していくわけです、はっきり言って。で、もうこれも技術だから、コンセプチャリーに分かってしまえば、リバース、反転させることができるけども、次のステップに行って、とにかく入ってくるものをどれだけ中和できるか、で、それの中でどれだけ処理できるか、で、その処理能力を高めていくと。で、そのためには、自分のエネルギー的なシステムから、肉体的なシステムから、まあ、感情の反応とか思考の反応とかありますけど、もうどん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 クリーンにして、クリーンにして、クリーンにして、より、引っかからないようにする。通させるっていうの。そこに引っかかっちゃうと、体験がインパクトが強くなるから、サビを落としていけば落としていくほど、スルーさせることができるわけ。で、これをもう可能、もう何度も最近出てきますが、だからスルーさせなさいと、ビューしなさいと、眺めなさいと。で、他人の痛みとか思考とか入ってくるときに、それは私たちの中にあるものと反応するのね。だから全くないものではなくて、自分の中にも同じようなものがあり、それと反応するわけ。だから単純に外界から入ってくる情報っていうのは、あれはアクティベーターみたいなもの。だからそれに反応しちゃうわけ。で、反応することで自分の中に蓄積されてきたものが、ダーッと強くなるだけの話で。だから、これは外界からの、侵略だと思うか、情報的に入ってきて自分の中にある同じものが、ちょっと強くなって出てくるっていうふうに理解するかの違い。だから、ある意味、外界的な情報は自分の中にある情報を、なんて、確認させてるだけ、単純に言っちゃうと。だから、そこになければ、そこには引っかからないのね、はっきり言って。自分の中に悲しいっていうのがなければ、悲しいって情報が来たのに引っかからないの、スルーしちゃうの。自分の中に怒りという蓄積がなければ、外から怒りが来たのに怒りっていうのが出てこないの。単純にもうミラープロセスだから、内面を外界的な、外、なんていうの、外界からの情報が中に入って内面にあるものをどんどん引き出してるだけとかね。だから、これが分かるか分からないかで、全ての進化というか、関わり方、もしくは自分を変えるというプロセスが、もう巨大に変わるの。
だから、ここを、度外視して、外界からの情報をシャットダウンしちゃうと、インタラクションというかリアクションが起きにくくなるから、中にあるものを処理しきれん、し、しなくてよくなるわけよ、要は。自分と対面しなくてよくなるってこと。で、自分と対面しないで安心してればしてるほど、でも中にはあるものだから、それは、どういう状況であれ、常に自分と一緒にあるわけでしょ？だって、リリースっていうか、解放するなり、ヒーリングするなり、中から出すってことを止めちゃうわけだから。だから、そこに関しては、もう、技術を学べば、より、なんていうの、インパクト、だから、中から出てくる、だから再体験的な経験になっちゃうわけですが、そのマグニチュードっていうか振動をより和らげることができると。で、スルーさせやすくなると。で、ライトボディ的にはそれを起こしてるわけ。で、なんでかっていうと、一般的なエネルギーのボディのシステムではあまりにも、低いっていうか、エネルギーの密度が低いから、もう処理するだけの力がないのね。で、ライトボディがどんどん活性化させていく段階で、肉体の歪み、もしくはエネルギー体の歪み、もしくはコンシャスボディ、だから、まあ、ライトボディと呼ばれるものね。コンシャスボディとライトボディの歪みをどんどんこう調整し、クリーンにし、フィルターシステムがより動くようにし、エネルギーの周りが良くなるように、ゆっくりゆっくり引き上げてるわけ。だからライトボディに参加してる方は、エンパス的なところ、だから今までスポンジだったところがスポンジでなくなっちゃうわけ。だから余裕で受け止められると。で、余裕のとこに入っちゃったらもうリアクションが少なくなるから、自分の頭の考え方のリアクションも変わると、感情のリアクションも変わると、とても中庸の領域になっていくわけね。で、中庸の領域に入っていくと、自分のエネルギー的な状態も、他人のエネルギー的な状態も、考えの状態も、感情の状態も、客観的に眺めれるようになるわけ。で、これがどんどんいっちゃうと、先にいっちゃうと、余裕で、次のアクション。だから、自分がよりこうブレない状態、こう右に行ったり左行ったり混乱してない状態になればなるほど、周りのことを余裕を持って、関われるようになると。で、そこでそれの先に、で、まあ、自分を先にクリーンアップして、自分がどんどん理想的な状態になっていけばいこうと、周囲の人を、自分を犠牲にせずに、もしくは自分を痛めるっていうか、なんていうの、共振しすぎに、マイナスチャージに共振しなくなるわけだから、どんどんクリーンになっていけば、自分の中のマイナスチャージがどんどん減れば減るほど、共振が減るわけだから。で、マイナスチャージとプラスチャージの、パーセンテージが変わってね、で、プラスチャージの方がガンガン育っていっちゃって、マイナスの、どんどん処理されていっちゃえば、まあ、ある程度、あるところで、ほとんど影響されにくくなるわけ。で、逆に今度は今までスポンジだった状態が、より上、なんていうの、コンディションされた状態、とても中和された状態、もしくはそれより、はい、なんていうの、ポジティブチャージがとてもチャージされたものを、放出し始めるっていうの。今までは、ガンガン引き込んでいたものが、逆になって、どんどんポジティブなチャージを放出し始めるわけ。で、そこで、エンパス機能としては同じものですが、方向性が変わっちゃうっていうの。で、ボディとしては、結局循環システムみたいなものだから、循環させるものが変わっていくわけ。最初は、外界のものをガンガン取り込んで、内的に処理して、それで、まあ、反応する段階で、システムが立ち上がっていくと、反応しにくくなるわけ、ね、どんどん何度も言いますが、反応しにくくなります。どんどん安定してまいります。安定すれば安定するほど、エネルギー的なサーキュレーションも良くなると。ただ、今の密度では、自転車操業だから、ライトボディに関しては、システムそのものを、
なんていうのかな、外からエネルギーを取り入れるのではなくて、中から出すっていう方向に変わってきてるのね、要は単純に。今まではコンセントにガッとつなげて、そこからエネルギーをガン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 引き込まれるガソリンスタンドに来るようなもの。ね。その状態から、エネルギーシステムが外のエネルギーに頼ることなく、自分の中からガンガンもう湧き出ちゃう状態に改造してるっていうか進化してるのね、要は。で、そこで、自分の中の、自分の中からエネルギーが出せると、作れるってことが分かっていけば、外に頼らなくていいわけだから、外から取り込まなくてよくなるわけ、単純に言っちゃうと。で、エネルギーがどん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 中から出てくれば出てくるほど、エミッションが強くなるわけね。だから、逆エンパスの力がどんどん強くなるわけ。で、逆エンパスの力がどんどん強くなればなるほど、もうそこにいるだけで、あなたのオーラの中に入って、もうザ・ライトボディの中に入ってくる人たちに、プラスチャージの影響が起きていくってこと。だから、これは、まずメンタルエクササイズで、仕組みをよくわかること。で、そのダイナミクスよね、基本的な。ダイナミクスがわかってしまえば、あとは、技術的にどうすれば、外から、取り込むので、中から作ると、中から出せるっていうところに変わっていけば、もうガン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 変わっていきます。あるところが成長しちゃえば、どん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 変わっていくの。で、そうなったら、あとはもうそれをガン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 やっていけば、より影響されなくなる。で、よりポジティブな影響が生まれるようになる。だそこにいるだけで、周囲人たちがどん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 安定性が高くなると。なので、エンパス的には、もう世界観を完全に変えちゃうこと。今までは、理解のための情報が、みんな意訳されてたっていうか、誰もそういうふうに説明してくれなかっただけじゃない、多分。きっと。だからみんなそれぞれ、分離してる世界観が強かったから、分離の世界観の中のアイデアで、また分離を作っちゃうみたいな。でもこれは、分離的なものも次第に機能しなくなるのね。分離にフォーカスすれば、どんどん分離が強くなるから、どんどん苦しくなるわけ。で、最終的には、もう開国しなきゃいけなくなるわけ。究極的に言っちゃうと、もう、どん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 隅に追いやられていっちゃう状態だから、最終的にはもう諦める、降参するしかなくなるわけね。それがどのくらいのスパンでそこまで、凝縮されたところまで行くかもしれない。行くかは別ですが。でも大概人間バカじゃないし、行為のハイアーセルフの部分は分かっているから、あるところで、こうやって考えさせるなり、進路っていうか、道をね、道のりを、こっちじゃないでしょう、はい、こっちでしょう、こっちに気づきなさいってことが起きてくるわけ。なので、そこまで行きたい人は行ってもいいと思いますけど、私は行く必要はないと思うし、より可能な限り早く、リバース技術っていうのをマスターしちゃえば、それだけ早く、一人の人間っていうか、ボディもしくは意識として、そこにいるだけでポジティブチャージの影響を与えることができるようになるわけだから、私は、まず意識の変換って考え方の違いから、だから考え方をパラダイムシフトさせちゃうと、マイナス的な考え方、プラスの的に考えを変えちゃうと。で、それもリプログラミングだから、ネガティブな、分離にフォーカスした世界観、だから基本、もう最もベーシックなプログラムを、ポジティブ変換に変えちゃうと、もうこれはもう脳の機能だから、もうこれも徹底的に覚え直す。古いものはどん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 薄めて、新しいポジティブなものを強める、強めるとは。で、ライトボディの段階に関しては、それがより簡単にできるようになってきてるわけ。もう全体的なシステムが整ってきてるから、自分のネガティブなところに引っかかりにならなくなる。どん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 処理されてクリーンされてるから。で、プロセッサーそのものと、そのプロセッシングの全てのコンピューティングシステムのバグが減っていくってことね。で、
そのウイルスとかも減っていくわけ、どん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 もうクリーンになって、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 もう本当に微細に調整されていくから、その段階ではもうそのネガティブチャージっていうのがこう入ってきにくくなるのね。もうフィルターが立ち上がれば立ち上がるほど、完全性に近くなれば近くなるほど。だから、まあ、一番簡単な方法は、ライトボディガンガンもう体に効かせなさい、みたいな。体がどんどん変わっていけば、感情の反応も変わると。で、考えの反応も変わると。で、当然、それをベ、エンパスはそれをベースにしてるから、エンパス機能も変わるわけ、自然に。エフォートレスに。あんまり努力しなくても。だから単純にそこまで行っちゃうと、怖いものがなくなるわけね。反応しなくなるから。自分の中に怖いっていうのが減っていくわけだから、外にある怖いっていうのに反応しなくなるわけ。自分の中になければ反応しないから、単純に。だから悲しいも全く同じ。で、苦しいも全く同じ。で、逆に、ワクワクするとか、もう楽しいとか、なんかこれやりたい、あれやりたいとか、こういう人に、こういうとこ行ってきまいたら、そういうなんてポジティブなものが出てくれば、それがより大きくなっていくから、今まで、恐怖の、マイナスチャージなものが強かった状態が、ゆっくりゆっくりと変わり、減っていき、より開かれた、より、なんていうの、行動的な、もしくはより楽しい、よりアクティブな、なんていうの、こう開いた傾向のその意識の状態に変わっていくってことね。で、その中でやっぱり人間関係の距離とかも、その恐怖がなくなっていくから、こう素通りできるようになるっていうか、そこにあんまり、なんていうの、昔のアイディアではなくて、より、なんていうの、開かれた関係性、もしくは、お互いにしがみつかない関係性っていうの、だから自由な人間関係になっていくわけ。で、当然、その先には同じような人と共感し始めるから、同じような人たちが周りにどんどん集まってくると、もしくは自分がそのようなところに入っていくと。だから、自分の中に壁がない人たちとどんどん巡り合っていくってことね。だから、そこさえ分かっていれば、エンパス的な苦しさっていうのは、ガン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 消えていきます。でも何度も言いますが、ライトボディさえ体の、もう情報さえね、バイブさえ、体に効かせれば、もう地道に変わっていきますよ。でも感想的にもね、実に出てるし、どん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 、達観性、中庸の域に入って、中庸の域を超えちゃえば、よりアクティブに、しかもなんていうの、焦らずに、より余裕を持った状態で、いろんなものと関われると、ポジティブに関われると。で、そこでようやく、ある意味、なんていうの、人助けっていうか、人助けイコール自分を助けるみたいなもんですけど、できるようになる。で、そこに喜びとか、可能性とか光とかを見るようになるから、より強くなると。ということなので、エンパスに関しては、まあ、とにかく考え方を変えること、世界観を変えちゃうことで、分離にフォーカスしたコンパートメンテーションとか、自分を孤立させる考えのものからはもう離れちゃうこと。どっちにしても開国しなきゃいけなくなるから、自分開国しなきゃいけないわけだから、自分を開国するところに意識を当てて、どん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 自分を開くと。その開く体験で、今までは開くのが怖い状態、傷つくんじゃないかなとかいろいろあるわけだって、密度が低いわけだから。でもエネルギーの全体の意識の密度が上がれば上がるほど、それは減っていくので、自分を開いていくっていうのはより楽にできるようになるね。で、普通にできるようになるから。ポイント1は、自分が鎖国してるか、開国したいかのどちらか、これはもう決めた方がいいです、マインド的に。もう鎖国の状態で痛いんだったらいてもいいの、苦しいだけで。私は勧めませんが、でもそれが苦しいのが楽しい人。だから、皆さん多分楽しいとは思ってないですけど、多分もっともないと思う、苦しいから。でも、単純にそこから出れないのは、出る技術がない、もしくは出れるだけのエネルギー的な、そのものがないだけで、これは変えられるので、より重たい人はもうそこまでいかないと思うから、やっぱり外的な助け、
手差し伸べて、はい、行きますよ。ちょっとゆっくりゆっくり上がりますよね。上げますよね。って多分抵抗すると思いますが。そこでメンタルにお話をしても、もうメンタル機能そのものが閉じてるわけだから、入っていかないわけね。メンタルにも。感情的にも入っていかないわけ。ということは、もう、考えさせても無理。ね、その考える力が出て、考えられる状態に引き上がっていくまで、ね、で感情もリアクションするから、感情的にも無理、そこ感情がある程度のところまで回復しなければ、ということで残された道は結局波動的な伝達で、波動的に組み替えちゃうと組み変わりやすいように、ね、どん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 見えない世界で整えていくっていうのが一番妥当な方法だと思います、私。で、それで多分、異星人様的には、その考えなくてもいいですよ。感じなくてもいいですよ。とりあえず、そこが問題なんだから、そこが問題処理ができるように、システムそのものをどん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 立ち上げましょうね っていうのが多分今行われていることだと思います。ということで、まあ、もうこれちょっと35分になってしまったので、あまり長くなるので、これでまたこの会話を終わりにさせていただきますということで、いろいろ実験するなり、聞かせ続けるなりやってくださいということで、それではまた。